公邸料理について詳しく、これだけ詳しく公邸料理について話している動画とか今のところはですね、他にないと思いますので、ぜひ、必見です。見てみてください。公邸料理についてとか、公邸料理人って何とか、現役の公邸料理人としてやってますので、異例なんですけれども、修行経験もなければ支持者、師匠とかですね、シェフがいない、学生からそのまま公邸料理になる、こんな稀なことはないと。公邸料理の広報活動とか、そういったものにもですね、協力していると。公邸料理人の主な仕事、はい、いよいよちょっと深くこれから入っていきたいと思います。会食やイベントの種類ですね。まずプライベートとオフィシャルに分かれます。公邸料理人は3つの財布を持ってるわけですね。これを公私混同してはいけないと。こういったものってメリットばっかり話すメディアとか多いと思うんですけれども、僕はやっぱりデメリットもちゃんと話します。どういった人が公邸料理人に向くんだろうって話をちょっとしたいと。補足情報として拡散していただいて、いろんな人にですね、可能性を、じゃあここからはですね、ちょっとレジュメを見てやらせていただきたいなと思うんですけれども、大きく、9つ目として、この9つ目のテーマとしては、公邸料理になるためにはどうしたらいいのっていうような話をしたいと思います。これ学生にですね、その講演に行った時とかもですね、質問とかでもあったんですけど、公邸料理人聞いたことある、聞いたことない、まあいたんですけども、聞いたことある方でもどうやったら公邸料理になれるのっていう方はもういっぱいいると思います。なので、どうやったらなれるか、説明していきたいと思います。大きく3つあります。まずはですね、国際交流サービス協会というところが、まあ、外務省と提携してある組織なんですけども、そういった組織があります。そこに、まあ、応募というか、登録するんですね、問い合わせして資料をいただいて、自分の情報を書いてお渡しするですね、で、まあ、保管していただくと、国際交流サービスに登録するという方法が一つ。あとはですね、ホテルやレストランですね、で、まあ、普通に働いていく中で、その公邸料理人を輩出した経験があるホテルやレストランで働くとか、まあ、大きなホテル、国際的な外資系ホテルとかだと、特にですね、公邸料理人を定期的に派遣しているホテルとかもあったりします。レストランでも時々あるんですけども、そういったところに就職してお話を聞きながら、まあ、時期を待つというのが2つ目ですね。公邸料理人が輩出した経験とか経歴、実績があるホテル、レストランで働く、これが2つ目で、3つ目としては、大使とか、その総領事になられる方に直接声をかけていただくというパターンですね。これはなかなかないんですけれども、まあ、例えば、そういった方たちがお食事に行っているところとかで、まあ、いい料理人さんがいたら声かけるわけですよね、そういったパターンもあるというところです、はい、で、国際交流サービス協会、これが一番こう、まあ、スタンダードの方法ですね。ここに登録するのが。で、大使に誘われたとしても、レストランとかホテルから推薦されたとしても、どっちにしても国際交流サービス協会っていうのは、行きます、通ります、登録します。ですので、ここはしっかり押さえておいた方がいいというところですね。で、これも定期文があるので読みたいと思うんですけれども、国際交流サービスとは何かっていうところですね。はい。で、国際交流サービスとはですね、外務省と唯一、提携していてですね、外務省から直接こう委託されるですね、組織というところですね。で、まあ、料理人を 外務省へ、紹介したり、まあ、逆もしかりで、そういったですね、外務省とか大使と料理人、これをですね、マッチングする組織と思っていただいて、いいと思います。はい。で、まあ、主にそれ以外にも 外務省のサポートをいろいろなこと、公邸料理人以外なことでもいろんなことでサポートします。そういった組織が、国際交流サービス協会というところです。はい。例えば、まあ、国際交流サービス協会に登録して、で、大使になられる方がこういうところに行きますと、何々国に行きますと。で、こういう料理人さんがいいなっていうなんか条件があったりします。でもちろん、料理人側もいろいろ書いてますので、その条件が整うのに数人、マッチングさせるわけですね、その中で面接をしたりとか、いろいろなことをして、まあ、決まっていくという段取りになります、はい、なので、国際交流サービス協会に登録しておいて、そのマッチングの声がかかるまでの間は他のレストランとかホテルで働いていればいいですし、登録しておくに越したことはないというところですね。はい。
で次ですね、大きく10個目、じゃあどういった人が公邸料理に向くんだろうって話をちょっとしたいと思います。はい、まあ、時々ですね、こういった公邸料理人のセミナーとか、無料セミナーとかそういったところでもこういう向く人がこういう人が向くかなっていう話とかも、ちらっと出たりするので、今回僕も話そうかなと思います。はい、まずですね、先ほども言いましたオーナーシェフとか独立、これを考えている人、向くと思います。だからリハーサルになったりとか、その準備期間、その間にですね、いろいろなものを学べる機会になるのかなというところですね。はい、で次にですね、やっぱり僕が推したいのは若い方ですね。はい、もう本当にいろいろな経験もできるし、給料面でもそうですし、熱意とかモチベーションもそうですね。やっぱりいろいろな話を聞きます。僕も見ます。やっぱりね、揶揄されますけれども、若いからねとか言われますけども、でも間違いなく揶揄するぐらい、揶揄されるぐらい若い頃の方がモチベーションとか向上心が高いです。吸収するですね、ものも多いです。ですので若い方、向くんじゃないかなというところですね。もちろんベテランの方もこちら側としては大会運営してます と、国際交流サービスもですね、外務省も、言っておられますので、ベテランの方もですね、興味があったら国際交流サービスに登録してください。で、まあ何回も言ってます。外交的な方ですね。まあ言ったらですね、旅行好きな方とかでもいいんですよ。アウトドア好きとか、そういった方がですね、その外交の気持ちが分かったりするんですね。漢字は違いますけども、その人と接することの重要さとか、その気遣いだったりとか、そういった関わり、距離感、そういったものがですね、外交的な方の方がまあ向くというか分かっるんじゃないかな、共感する部分は多いんじゃないかなと。でそれが料理に反映できるんじゃないかなというところは僕思うところではあります。はい、で、まあ先ほど言ったみたいに、年齢関係なくモチベーション向上心が高い方ですね、この方が向くというところです。はい、はい、ということ で動画を最後まで、見ていただいてありがとうございました。よろしければいいね、高評価ですね、するとコメントお待ちしております。何かアドバイスやリクエストとかありましたらぜひ書いてください。あとですね、公邸料理について、興味ある方いらっしゃいましたら、コメント欄とかに、書いていただければ、何かお手伝いできることがあると思いますので、ぜひチャンネル登録と、合わせてよろしくお願いいたします。それでは、また、アラプクシェンのパー。